せーの、こんにちは。あ、すごい綺麗。あ、すげえいい匂いじゃん。ね、バッチリじゃないですか。バッチリですね。うん。直火、炭火、炊飯。ちょっと柔らかいかな。柔らかい。あ、でもいいんじゃないですか。ちょっともうちょっとだったいや、でもいいんじゃないでしょうか。あ、曇っちゃった。完全に曇っちゃった。いいような気はするけど。うん。もうちょいだったかな。いいと思います。炊けました。美味しそう。じゃあ、あとは焼肉。あ、閉めちゃった。いいよ、大丈夫。はい、ありがとうございます。降りるって言ってもノーって言ってたよね。トンボだ。トンボ。でも最初魚ほぼ終わったね。お腹いっぱい。なんか最初来てさ、苦しい。大丈夫？また明日。おやすみなさーい。おはようございます。3日目の朝です。これからご飯の準備ですね。してご飯食べて、今日は撤収です。頑張ろう。ですね。焚き火してコーヒー飲んでご飯ですね。大丈夫？ぼーっとしているけど。美味しい。なんだっけこれ。ブレンディー。朝甘いの飲みたくなるね。あ、また鹿が来てる。これ鹿の声だよ。このさ、トキが今飲んでる紅茶さ、今年のさ、大晦日まで賞味期限を持つ。すごいよ。開けなかったらね。うん。これが開けなかったら8月17日。さ、今度友達来た時さ、あれ買ってほしい。サンジさ、ルフィ連れ戻したのかいちごな。味のさ、アイスみたいになるやつとか。ああいうやつをすれば楽しみだ。まあしょっちゅう氷は食うもんね。飲み物飲んでてもね。氷を舐めたいってこと？舐めすわーって言ったらいいって。それがジュースとかでできた氷だったらいいのになってこと？いや、ただの氷でもいい。氷飴じゃないじゃん。氷じゃん。いや、なんか不思議小学生。不思議小学生。氷を舐めたい。理解するまでにちょっと時間がかかる、ね、話してた。これ言って理由とじゃないんだけど、ダダばあちゃん、ババばあちゃん？ババばあちゃん、ダダばあちゃんっつってダダじゃないよ。ダダちゃんは上のダダばあちゃん。ダダちゃんちゃん。
ダダばあちゃん。ダダちゃっちゃん。ババばあちゃんのお話で、夏にその水とか夏にね、みんなで氷をね作って舐めようみたいな感じ、アイスキャンディー作りみたいなのをやってたの、でなんか型に水入れて、そこに好きなものを入れてねって言って、おもちゃ入れてる子もいたし氷を凍らすの、おもちゃをそうそう、氷漬けにするのか。そう水の中におもちゃ好きなもの入れてそうそうそう凍らすんだ。そうだから、例えばみかんの缶詰とか入れても美味しいと思うし、入れるのだいぶ慣れてきたね。前みたいにっていうことはなかったね。本当ってお前そうだったでしょ。お前まあね、まあ前はそうだったけど今もまだビビり気味だよ全然これ入ってないですけど、入ってないね。これ入ってないねってそのまんまいくのか。これさ、青いのダメだって。ダメ？だってあ、そっか、火が強すぎちゃでも油なんだなあれ。もう一個持ってきて。う。もう一個？もう一個。もう一個？こういう、これなんだこれ。杉のあれなんでない？杉だね。杉の葉っぱ。これがよく燃えるんですよ。なんだよそれ。灰は出る。だいぶね、一瞬だね。バチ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 。はい。昨日のお肉とパンで、サンドイッチいいのこんなんで。いいじゃない。思いついちゃった今。じゃ聞いてサンドイッチおいしい？美味しい。食べかけだけど綺麗な具合に同じ形になってる。うまいね。お母さん、夏目友人ちゃんみたい。まあアニメでやってる。まだやってる？なんかまた始まった。始まったの。何々シリーズ 6？ 2編終わったら夏目が始まる。 NHK だっけ？あ、違うんだっけ？テレ今日東取っといて。でも、ビデオに撮っといて。うちの録画時間が足りないから。何話分？2話分？っていうかほらすごい撮ってるから、で消してないから。言ってはみ出たね。はみ出たね。贅沢。いただきます。
たね。でもなんだかんだ食材ちょうど良かったんじゃない？あと手羽でしょ。ししうん。ししでもほら野菜とかあ、ちょっと多かっしし大丈夫だ、貼らなくても。なんか野菜全然つかなかったね。煮込みラーメンができなかった。でも買い出しに出ないって決めてたからちょうどいいんじゃない？た。車に乗ったのはお風呂ぐらい。うん魚もゲットしたしうん魚もゲットしたしうん。7匹は釣りすぎたね。4匹でやめとけばよかったんだよ。 1700円だもんだって。使いすぎ。いや1700円に400円かね。なんで400え、釣り堀で釣りするための円あ200円200円。1人500円で遊べたって考えれば安いもんだけどね。あ、そっか。面白かったね昨日釣りねでもさ餌はちょっと匂いとか釣れた人はいもうみんなさっきは1匹1匹2匹2匹1匹1匹12214でしょ。3？え自分が釣りすぎなのに。え2じゃんだろあどっちかさだって7匹だよ。2でしょ121だよ。 1、2、1、3で全部で7匹。全部で私2匹釣ったのかな。そっかお父さんね3匹かもね私1匹だ。1匹お母さんたちはバケツの方うん。いやでもいい遊びだったんじゃない？面白かったね。てか入れ売りなんだ。入れ食いで面白かった。うんうんて長時でポーンってピューってしちゃってだってお前入れたらすぐはーってやるじゃん。マグロ釣りカツオカツオ。カツオの一匹だ。釣れてないから。ビデオに撮っときたかったあれ。うんってやる。面白かっだって重くなったからさ釣れると思ってピュンってやっちゃったんだもんそしたら餌なくなってたた。それでじゃああれはバレちゃったのが勢い良すぎるから餌落ちたんだよ。浮きがピクって沈んだとこにピュッてはい、こんにちは、かかしです。とりあえず撤収終わりました。はい、今回ですね2泊3日で、水戸のふれあいの里キャンプ場さんにお邪魔しました。楽しいキャンプでした。それでは次回またよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。